前回は新境地、地下2階東側を探索して戻ってきました。回復アイテムや魔法の力が揃っていればなんとかかんとかやってけそうだよな。経験値も段違いに多くなるし。相手にとって不足はなし。地下2階は後日もう一歩の入り口からも探索してみましょう。今日は前回に引き続き、拾い物を整頓してから地下4階へ行ってみようというところからスタートです。拾ったものの整頓と消耗品の買い出しを行った。装備は今よりちょっといいのがあったから交換しておいたぞ。バラムはレザーアーマーをブリガンダイに着替えた。防御力が5上がった。命中率が1下がった。ダリアは森林巡視隊正式昇級を国境警備隊正式大弓に持ち替えた。威力が1上がった。ダリアはレザーアーマーをチェインメールに着替えた。防御力が11上がった。命中率が2下がった。休憩してレベルも上がったよ。イーは新しい呪文を一つ覚えた。回復したし、前回の続きだね。サルビアさんも引き続きよろしくお願いいたします。ええ、こちらこそ。うちの姫のわがままに付き合ってくださり感謝します。明かりの代わりになる魔法アイテム拾ってたから使おうぜ。陽光だね。松明と同じ程度の明かりで照らせるよ。あったかいし、場所によっては重宝するかもね。ぬくぬくじゃさて、地下2階南東エリアで残っているのは南側だけみたいね。その先にはいよいよ。緊張するね。武将髭を生やしただらしない姿勢の王国兵がタバコをふかしながら立っている。よ、ご苦労さん。このはしごは地下4階の墓所区間に降りられるぜ。墓所は歩く死体や資料の巣窟だ。麻痺の攻撃をしてきたり暗黒魔法を使ってきたりでいやらしい敵が多いぜ。中でも一番やべえのは戦いの経験を吸い取る魔物だ。今までの積み重ねを無駄にされるってんだからたまったもんじゃねえよな。幸いなことに力や耐久度といった単純な強さは地下3階の敵ほどじゃないようだ。全体的に動きも呪いから攻撃を受ける前に倒しきりてえとこだな。銀の装備がある程度揃ってるとか聖職者がいるとかならなおさら地下3階の密林よりこっちの墓所の方が戦いやすいと思うぜ。冒険者たちの話によるとな、まずは密林と墓所それぞれの敵と少し戦ってみて自分たちの得意そうな方で集中して経験を積んだり戦利品を集めたりするんだと。おたくらの好きにやるといいぜ。味方の特技によって攻めやすい方からか。やるなおっさん。ドキドキワクワクヒヤヒヤ試しに行ってみましょう。おー、厳かな感じ？扉の看板には、礼拝堂。魔物が現れた。早速ですね。宙を舞う毒々しいのと人玉におぼろげな何か。いかにもって感じだな。幸い数は少ない。一匹ずつ仕留めるぞ。闇の力に防御は無意味ぞ。一応防御も固めておくよ。私も物理が遠いか試してみるわ。アリアとダリアの攻撃は外れた。しかしサルビアとバラムの霧と月、そしてシンシアのソモーが的確に相手を捉えた。投擲はあまり有効じゃないのかしら。レベル1でも呪文はちゃんと有効だね。水路にいた魔女さんも言っていましたね。闇の攻撃呪文は霊体にも有効だと。魔物が現れた。先手を取った。これまたいかにもという姿だこと。状態異常やドレインの攻撃があるので注意してください。ふふふ。先手じゃ呪文は唱えられないけどアイテムは使えるのよね。それ燃えちゃえ。しかし呪文は無効化された。マジで？サルビアの銀の鎌が的確に敵を切り裂いていく。やっぱ暗黒の呪文じゃないとダメなのか。銀の武器もとても有効に見えるね。一応僕も攻撃呪文を試みるけど、使える二人は暗黒呪文を使って。あれは残しておいたらやばい気がするよ。せいちゃん、二人で行くわよ。任せろ。暗黒呪文を食らえ。残る2体もサルビアの鎌が切り裂いた。経験値ごっつい。
もうレベルが上がってる。リスクはあるとしても、これは素晴らしい戦果と言えるでしょうね。死者の霊を鎮める祭壇だ。燭台のろうそくは燃え尽き、その役目を終えていた。君たちは祭壇の燭台を回収し、火の灯った燭台を代わりに置いた。これで、教会の依頼も完了というわけですね。死者の霊を鎮める祭壇だ。燭台の火はこの墓所から魔の気配を遠ざけようと必死に輝いている。嫌いじゃないわ、こういうの。死者を悼むもまた生きる者の役割だもの。どうか、静かに眠ってくださいね。黒ローブ姿の怪しい一団がいる。君たちが武器を構えると、彼らは両手を上げ誠意がないことを示した。我々はダークキャスターギルド。暗黒魔法を悪用する異端者どもを追っているのだ。異端者どもは自らを資料使いと称し、死者の眠りを妨げて不死の魔物に変える実験を繰り返している。この墓所に出現する霊や死体の魔物の多くは彼らが作り出したものだろう。異端者どもの目印は骨でできた杖だ。もし異端者を倒したらそやつが持っていた骨の杖をここに持ってきてくれ。相応の礼をしよう。闇の術師たちにも派閥があるんだね。あんたのいた教会も大変だったのかい？いくつもの机が置かれた部屋で、王国の役人や学者、兵士たちが書き物をしたり互いに相談し合ったりしている。その中にいた真面目そうな役人が君たちに話しかけてきた。私たちは王国の遺跡調査隊です。今はこの部屋を拠点として墓所の探索をしているのですよ。この地下4階は古代魔法王国においても特に高い地位にあった人々が眠る墓所のようです。資料によると、市民や下級貴族の墓所は地上にあったそうなので、王族やそれに近い上級貴族だけが地下に葬られているのは何か特別な理由があるような気がします。今、我が国を苦しめている敵は魔法王国の王子の亡霊。ここの調査が進めば彼が現代に蘇った謎を解明し、倒すための手がかりをつかめるかもしれません。冒険者の皆さん、共に頑張りましょう。敵の大将に切り込む大きな手がかり。あれ？明かりが切れたかな？もう一回つけ直そうね。冒険者たちがキャンプを張っている。この場所で戦う前に銀の装備を揃えてくるか悩んだけど、値段の割に防御力が低いから結局やめて普通の装備できたよ。経験をする魔物は種類が少ないし、自殺魔法なんてのは古代の秘術で現代には全然伝わってないらしいじゃん。ここが古い遺跡といってもそんな呪文唱えてくる魔物には会ったことないしさ、きっと大丈夫でしょ。多分ダメなフラグだよねあれ。気をつけよう。冒険者たちがいる。ダークキャスターギルドは不死の魔物を作り出したのは資料使いを名乗る異端者だって言ってたけどさ、どうやら資料使いだけじゃなくて別の邪悪で大きな力に支配されてる死者たちもいるみたいなんだよね。なんだか急に怖くなってきたよ。この遺跡で一体何が起こってるんだろう。敵にも別の勢力や意志がある。魔物が現れた。バラムが敵の存在をいぶかしんだその時だった。何かがうずくまっている。その姿は一撃で首を跳ねるようなただならぬアトモスフィアを放っていた。忍者なんで？ネタを汲み取ってくれたな、アリア。ありがとう。実際強敵ですよ。落ち着いて撃破しましょう。ゴーランが首を跳ねたのはサルビアの大釜だ。忍者も毒の技を持っているのか。幸いまだそこまでレベルの高い使い手ではないようです。残り1体なら大丈夫かな。念のためエラルドは防御、私は暗黒呪文でとどめを刺しておきましょう。穴もきっちり難しくなってるな。毒を除きます。少々お待ちください。魔物が現れた。ローブ姿に炎。脆そうに見えるけど、
主に物理攻撃で仕留めよう。敵の後ろが不穏だ。紳士や闇の攻撃魔法をお願いします。任せろー。私も弓で援護する。よし、私の剣も通じます。宝は、こんな初級の罠が難しくなってる。薬草あるよ。シフトしての名目が。広いところに出たね。カビ臭く生暖かい空間だ。どうやら広大な地下墓地らしい。重くよどんだ空気には得体の知れない気配が混ざっている。君たちの心にだんだん居心地の悪さが湧き上がってきた。壁の汚れや足元の土くれが不吉な何かに見え、気になって仕方ない。不気味だな。魔物が現れた。骨がロックだ。スケルトンとゾンビっぽいのと骨の杖。ネクロマンサーってやつか？追いかけてやるぜ。僕たちも魔法で支援するよ。前の丈夫そうなカルシウムは全員に任せるからね。戦士さんの銀の鞭が頼もしい。狩猟使いも魔法で倒せましたね。これで残るは1体。畳みかけますよ。思いのほか戦えているよね。やっぱり6人パーティーは王道なのかな。ここは広いし、順当に右回りかな。小部屋がいっぱい。ここの中身って多分、謎の宝だよ。魔物が現れた。魔物は突然襲いかかってきた。この程度なら。ネクロマンサー再び。不意打ちとはいい度胸ね。みんな、さっきと同じ手法で攻めよう。よし、来た。サルビアがスケルトンを一体、アリアのソーモーとダリアの弓で狩猟使いを、シンシアとバラムの波状攻撃でゾンビを倒した。イエーイ！順調だぜー。あれ？杖を落としたよ。後で私に行こうか。お礼がもらえるらしいよ。戦闘が続きます。鎧？初見ですね。硬そう。私の爪が通るかな。硬くてダメージが入らない。サルビアさん。彼ほどの戦士に深手を。あの鎧、手だれだぞ。僕なら大丈夫だ。まだ動ける。声を魔法に切り替えていこう。オッケー。炎の魔法で虫焼いてやる。嘘でしょ？熱もほとんど効いてない。なんなのあれ。本当に生き物？水の刃もダメだ。硬すぎるよ。生きた鎧？道理でタフなわけだ。防御無視の闇呪文なら、いける？通ったけど手応えが浅い。そして硬い強い分子経験値がすごい。罠もただの毒針がこんなに難しい。地下4階、すごいところだわ。資料使い見たびか。さっきの鎧に比べたら可愛いぜ。3度目も同じように倒しましょう。魔法使いっていうなら、防御力はそこまでではないでしょ。カードで麻痺攻撃も狙ってみるわ。外れた。魔力を温存しようと思ったのが裏目に出た。どうやら油断はさせてもらえそうにありませんね。でもこの距離なら狙えます。やはり1階のようにはいきません。
サルビアさんはともかく、全員二人の体力が心もとないよね。回復しておこうか。ああ、助かります。癒される。変な植物。新しい海藻は次から次に新しい発見ばかりだね。木に炎にローブ。セオリー通りに撃破できるか？さっきみたいな失敗は、もうごめんだわ。それぞれは武器と魔法を駆使して、きっちり敵を撃破した。なんとか戦えてるよね。余裕はないけどさ。獣 ?2 階にもいなかった？それにしても数が多いな。魔法で一掃できるか？だいぶ残り回数が減ってきたけど、渋ってる場合じゃないよね。これが終わったら、もう帰るぐらいでいいよね。無知と魔法。範囲の大きい攻撃が敵の数をどんどんと減らしていく。ああ、やっぱり。正体は水路でも見たネズミでしたか。よし倒した。あらぽいー。